ヤガミンのゲームマスターとは、ヤガミハヤテがレトルゲームに挑戦し、いや俺マジ新旧どっちもいけっから、旧作もとことんやれし新作もいけっからということを証明するため、過去に存在する様々なゲームに挑戦し、文字通りゲームマスターの称号を獲得するシリーズ動画である。めんどくせえ。それでは今回挑戦するゲームのお題を発表いたします。パイロットウィングス、メーカー任天堂、発売日1990年12月21日。スカイスポーツシミュレーションゲームという当時は珍しいジャンル。フライトクラブと呼ばれるスカイスポーツスクールに所属し、さまざまなテストをクリアする。今回はエンディング画面を目標とする。こういうシミュレーター系って実は一回もやったことがなくて、電車で GO とかもないので、感触がね全く分かりません。さあどういうゲームなんですかね。はい、というわけでございましてですね、ご紹介にあった通りでございまして、今回はですね、1990年に発売されたパイロットウィングスの、ですね、全クリを目指してですね、プレイしていきたいと思うわけですけども、先に言っときます。ですね、パイロットウィングスに関しては結構やったことがあるんですけど、全クリできたことがありません。なのでしっかり頑張っていきましょう。というわけでスタート。フライトクラブ入会案内、あなたも今すぐ鳥になって大空高く舞っていませんか。当クラブでは各種スカイスポーツを用意してお待ちしております。まずは当クラブでライセンスを取ってから。このエリアの担当をします教官の田中です、よろしく。ここではまず飛行機とスカイダイビングの基本をマスターしてもらいます。なるほど。というわけでフライトエリア1は2種目フライトテスト120点以上ということで、この滑走路とターゲットがあるというところから行う種目が2個ね、ライトプレーンとスカイダイビング、まあヘリコプターの操縦 と、スカイダイビングっていうところですね。というわけでございまして、スカイダイビングから飛行機からいきましょう。緑色のガイドビームに従って滑走路に着陸してくださいというところで、まあご説明しておきますとですね、こんな感じの操作、キアサインになっておりまして、まあもうアクセルとブレーキをして、まあ上げ下げをして操縦するだけというところですね。で、得点としては、こちら着陸精度、対空時間、進入角度、ビームで、対空時間は45秒以内だと20点、なので、まあ、45秒以内に、もう着陸体制に入らなきゃいけないというところでございますが、まあ、一面はねもうサクッとやっていきましょう。というわけでございましてですね、まあ、上にあるね、71っていうのが今その要はパワーですよね。なのであのパワーをうまいこと調整していきながら、あの目の前にあるビームに対してこのビームを振れるようなイメージで、なんでまあ一面に関してはね、なんて言うんでしょう、なんかちょっとふわふわしちゃってますけども、あ、大丈夫か。一面に関してはもう右とか左とか押す必要もない感じのゲームですよね。もうただただゆっくりまっすぐまっすぐとこのビームに従っていきながら滑走路に入っていって、危ない危ない危ない、浮いちゃったよいしょよしよしよし。でどんどんブレーキをかけていって押さえてと、まあこんな感じですよね。まあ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 一面ですからね、一面なんでね、そんなもんですよ。でまあ進入角度がちょっと悪かったというところの判定を取られましたけど、まあ98点と残り22点、まあ余裕ですねというところでございましてですね、もう一個のスカイダイビングをやっていきましょう。でスカイダイビングに関してはですね、操作説明を先に見ていきたいんですが、セールっていうあのパラシュートを開くっていうのがありますね。で、まあ、黄色く光っているラインの中のターゲットに着地してください。というわけで着地精度70、リング20、着地速度が10、リングをくぐると5点、3つ全部くぐった時だけ20点、まあ、なのでリング15点だけどボーナスで5点入るよという。で、まあ、始まるとですね、どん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 とあの地面からですねヘリコプターが飛んでいって、ここの時点でヘリコプターに乗ってねえって相当やばい気がするんですけどね。で上まで上がっていきまして、もうがっつり上まで上がっていったところで、このキャラクターがね手を離して空に向かって飛んだ瞬間からスタートと。まあなのでちょっとこのねキャラクターをちょっと回転させていきながらなんですけども、ほとんどねこの面に関しては回転させなくてもいいのかなといったところですよね。もうこうやってちょっとコントロールをしてあげて、うまいこと中に突っ込んであげてみたいな、こんな感じですよね。でまあこのままちょっとある程度ちょっと距離も取りつつ、あんまり直角行になってスピードが出ないようにしてあげながら、1000フィート下が、以下になるとこのオープンができるようになりますので、このねあの上とかをあの下とかを押してあげることで一瞬だけ上に浮かび上がることができるので、そのこの速度を殺すのを利用していきながら、あの真ん中に体を寄らせていくみたいな、
まあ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 、まだ距離がちょっと、まだでしょ、ちょっとスピードがある状態をうまく使っていきながら、そろそろですかね、そろそろ中に向かって、あ、待って待って待って、思った以上に距離が伸びてない、思った以上に距離が伸びてない、まあ、22点だからいいっちゃいいんだけど、あ、微妙、あ、着地の精度も悪い扱い、あれ、これどうすんだっけね。まあというところでね、着地速度が0点で着地精度も50点減点食らいましたけども、フレアをかけ続ける、あれフレア、あれ かけたつもりなんだけどね。まあとりあえずね、合計で138点で合格というところでございまして、もうこんな感じで続けていくと、フライトエリア1で合格を証明し A 級ライセンスを、授与します。ライセンスナンバーは次のエリア用のパスワードというところで、この985206って入れるの続きからできますよというところなんですけども、2面にやっていきましょう。このエリアの担当をします教官の白石です。ここでは新しくロケットベルトが加わります。これは視点切り替えが LR ボタンで可能です。フライトエリア23種目フライトテスト220点以上合格というところでございまして、新しくロケットベルトというのが入ってきますね。じゃあ早速ちょっとロケットベルトから見ていきたいと思います。リングで必ず3つくぐってからターゲットに着地、その前に着地は減点よというところでございましてですね、こちら、A と B で噴射の弱強がありまして、この弱強をうまくコントロールしながら進んでいくっていう感じですね。まあ、これも見てもらった方が早いかなと思います。でこのね、いきなりね、動いている床のところからスタートで、これをゴーッと動かすことによって、ここの今ちょっと分かりますかね、キャラの横にある噴出のやつが前とか後ろとかにゴーのゴーに動いてると思うんですけど、これをうまいことコントロールをしてあげて、あと2箇所そっちか、こうやってもう、例えばこれだったらもう前に向かっていって、で前にやったとしてもちょっと噴出口が下に向いてるので、ちょっとずつ上に上がってっちゃうので、ちょっとそこも注意していかなきゃいけないんですけども、でこんな感じで3つ全部くぐって、でくぐったらもうあれですよ、真ん中のゴールに向かえばいいだけですよ。あそこっすね、待ってよ、ちょっと待ってよ、よし、もうここは確実に100点取ろうよ。あ、待って待って、ちょっとなんか流されてる感がある、ちょっとなんか流されてる感があるけど、よし、ほい、あれこれ微妙じゃない、影が60寄りじゃない、まあ60でも、まあ60か、60、20、10の90ね、すごい、人は見かけによらないわね、まあ、ぶっ飛ばすぞてめえこの野郎お前ね、というところでございまして、残りが130点。スカイダイビングがさっき怪しかったもんね。スカイダイビングが怪しかったから先にスカイダイビングじゃねえかな。フレア後ろだよね。フレアかけながら降りたじゃないですかさっき。まあまあ、攻めえなあ。まあこれあれですよ、右側のところから狙っていくのがいいですよね。さあというわけで、とりあえず確実にくぐっていって、確実にこれはもうこうやって降下してくぐっていって、もうこんな感じですよね。もうちょっとね、横に入れていけばいいぐらいで済むんだったらもう全然楽なんですけど、おちょっと前側かな。でいい感じに修正をかけていって、よしよしよし。で横に回り込みたいので、ちょっと奥側に移動するようなイメージで、さっき調整がめんどかったので700フィットぐらいから開いて、まずはフレアを焚いてスピードを落として、でちょっとこの右側からこの端のところからね、ヒュッていけるようにしていきたいところですよね。このフレアのね、感覚がよくわかんねえ。あ、でもいいんじゃないですか、これは。これは相当いい感じに進めているのでは。おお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 お。まあ着地は悪かった、やべえ、俺これ着地うまくなる気がしねえ、やべえな。まあでも60点20点で悪くないじゃないですか、これなら少しは認めてあげられるわ。 OKOK 残りが50点。いや、これも飛行機をピャッてやって、もうなんか2面も終わりですよみたいな。前方の滑走路左右いずれかに着陸してくださいというところでございまして、ルールは同じなんですが、飛んでいる状態から始まりまして、まあちょっと右や左にね、こうやって動かしていかなきゃいけないと。なのでこの滑走路に入る進入角度をいかに保ってあげるかっていうところが非常にポイントになってくるのかなと思うんですけども、いやいやいや、なこと言うてもね。さあ次200フィート、さあこれでリングが終わりかな。もってことは着陸さえしてしまえばこっちのものというところなので、ちょっと50点でしょ、そこまでこだわらなくて。待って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 、着陸しちゃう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 、バババババ、まあまあしょうがない。あ、待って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 、俺すげえ今下押してた。50点はいきません、なんとか50点いきません。おっぶねー。
左の滑走路は長いけど得点は右より厳しいわ、角度の問題か。いやいやいや、まあ着陸精度もひどいし滞空時間も長すぎたんだ。なるほど。まあでもなんだかんだ言ってギリギリね228点で合格ですから、まあとりあえずこれもね抜けたということで、フライトエリア2の合格証明し B 級ライセンスを授与します。ライセンスナンバーは次のエリア用のパスワードというところで3面に参りましょう。このエリア担当するスカットです。こんにちは。ここではハンググライダーが加わります。これは規定をこなしてからの着地が鍵です。というわけでございまして、フライトエリア3は3種、3種なので、種目が入れ替えになりますね。220点以上合格で、ロケットベルトは残ったまま、パラシュートがなくなって、ロケットベルト、飛行機、ハンググライダーと。というわけで、早速ハンググライダーから見ていきましょう。白い上昇気流に乗って必ず500フィートまで上昇してからターゲットに着地というところでございましてですね、こんな感じで機種下げる上げる、あとフレアしかないというですね、非常にシンプルな操作になっているんですけども、こちらに関しては滞空時間が 30ポイント、着地精度が50ポイント、着地速度が20点の合計100ポイント、滞空時間は2分以内30点ね。というわけでできればね2分以内にクリアしていきたいところなんでございますけども、 まずここからですね風の概念が入るようになりまして、この目の前に見える白い上昇気流、あそこに向かって突っ込んでいくことによって、体が上がるようになっていると。で、あそこに入ってから左上に見える、着陸ポイントに行きたいところなんですけども、1回でこれ500まで行くのかな。よいしょ、頼むよ。おーっと、いけ。 OK。 これで、要件を満たしたので、はいはい、分かってる分かってる分かってる、分かってはいるけど、ちょっと速すぎるよね、スピードがね。ちょっと空中遊泳を楽しんで、そんなに余裕ない？そんなにどうだ？いや、待って待って待って、ちょっと一回ガーッと下まで下がって、ここでフレアを一回上げて、もう一回、待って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 、よいしょ。セーフ？あぶねえ、ギリギリ範囲。どんなもんよ。30、30、20の80、ワンダホー、いいじゃない、いいじゃない。ロケットベルトが得意なので、ロケットベルト取れる前提で飛行機先に行きましょうか。ここでまあ60点ぐらい取っておきたい。離陸してリングをたどりながら最後に滑走路へ着陸で、今回から離陸が入るので、最初にこのエンジンを効かせながら下キーを入れて機首を上に上げて離陸するという作業が追加になります。さーて、トト、さあ目の前にあるリングに向かって飛んでいきましょう。一回ですね、この島をですね、横にもうなんか一周するようなイメージになってますね。さあ次は50フィートという案内が出てくるので、この案内に沿っていきながら進んでいきましょう。 OK。 で続いては75フィート、まあ75フィートといっても75フィートが中心点なので、まあだいたい前後10フィートぐらいは通れるかなと。さあさらに75フィート、まあ、ちなみにね、スタートすると分かるんですけどね、今こんなところにいるって全然分かんねえじゃん、位置ね。なんかちょっとぐらい滑走路が見えてくれりゃさ、あ、ここにいるんだ今みたいなねことをね、みんなに感じてもらえたかなと思ったんですけど、無理ですね全然ね。さーてと、続いて100フィート、そんなね100フィートまで上に行ってるようなイメージないんですけどね。で次が上だな、250フィート。まあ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 、そんなにね急降下急上昇しなくていいように、緩やかに緩やかに緩やかにって感じですかね。次が150フィート、ちょっとぶれたかな、危ない。でさらに150フィート、下がって上がるパティーンか、はい。続いてが30フィート、一気に機首を下げてくぐった後に上がると、250フィート。さーて、なんとか通って、次、あー待って待って、結構ギリギリじゃん、結構ギリギリじゃん、危なくない、危ねえ。まあでもこれでなんとかリングは全部くぐれるので、ここら辺からもうあれですよね、着陸のことを考えた、着陸のことを考えた角度を作っていって、ちょっと左に寄ってるかな、ちょっと左に寄ってるかな、ちょっと待ってね、ちょっと傾きすぎてるから、よいしょ、ああ、でれでれってー、あでも50点、失敗は誰にでもあるよ、なんだかんだであと90点でしょ、ネバーギブアップね。なるほど、
ロケットベルトでグリーンのバージョンのビームを必ず3個タッチしてから会場ターゲットに着地。これで90点を取ればいいだけなのでは。で今乗ってたところあるじゃないですか、実はそこボーナスポイントが入るところになっておりまして、もうあそこ行ったら100点以上も夢じゃないわけですよ。だからロケットベルトでさっきのミスを取り返していければいいんじゃないと思うんですけど、ちょっと待ってね、よいしょ。あともう一個バー、あそこか。ボーナスポイントちっちゃいな。これもうすぐにパッて100点取っちゃって90点以上取れるんじゃない。そこではリスク背負わずに、もうあのちっちゃい小島にガッと乗って、もうここ終わろうよ。待って、風でも吹いてんのかっていうぐらい角度良くなったよ。ほい、おい、はい。どうですか。65、20、10、95、 OK。 Oh great。 あぶねー、飛行機失敗したけど何とか合格できたね。225ポイント合格、コングラチュレーション。というわけでね、ようやくね、後ろのね、紙もね、ブロンズからシルバーになりまして、フライトエリアさんの合格を証明し、シルバーライセンスを授与します。ライセンスナンバーは次のエリアのパスワード。さあ、もはやボス戦とも言われております、フライトエリア4。このエリアを担当する教官の黒田だ。ここは今までのおさらいとして、全種目のより高度なテクニックを要求必要とするエリアだ。ナレーションの仕事よこせよ。というわけで、ヤガミの気になる言葉。もはやボス戦とも言われております、フライトエリア4。もはやボス戦とも呼ばれているフライトエリア4。ナレーションに喋らせないでボス戦。果たしてこの意味は。フライトエリア44種目フライトテスト300点以上での合格というわけでございまして、先ほどお休みだったスカイダイビングを含めた合計4種目での300点以上となるので、まあロケットベルトで補助ができるとしても、ここで200点を稼がないと間違いなくいけないかなっていう種目ですね。どれからやろうかな。きついな。ハンググライダーだな。高度300フィードのリングを必ず2回くぐりターゲットに着地というところでございましてですね、最初と一緒でまずこの紐から始まるのですけども、300フィートのリングを2回くぐるので、まあこれをですね、思いっきり急降下して1回くぐった時点で300フィートを切るので、旋回した時にも明らかに高さが足らないんですね。なので1回あのリングをくぐった後に左側にある上昇気流に乗ってもう1回ぐるっと回るっていうようなイメージですかね。さーて、とりあえず1回くぐったと。で上に上げていって上に上げていって、まだまっすぐ行って、そろそろ上昇気流がファンファンファンとして、んで上昇したこの状態でぐるっと一周して、リングの位置はどこだ。悪くないのでは。緩やかに飛べてればギリギリくぐれるんじゃねえかな。さあちょっと徐々に降下しているが、なんとかなんとかリングを通過。あとは待って、今どこにいる。微妙だな。もうちょっとまっすぐ行って、もうちょっとまっすぐ行ってから、そろそろじゃない。くるーっと旋回をして、あぶね、上昇気流悪くないんじゃない。よいしょ。待って、これをうまく上がっていって、セールを立ち、あーっと変な音したな、鈍い音したな。3、うわー、着地速度切られた。65点。このままいければいいんだが、スカイダイビング、光っている会場のターゲットに着地。会場のターゲット、ちっちゃいな。やっぱこれも橋の方側から旋回していくようなイメージだよね。まあもう直角行でくぐっていきましょうか。よいしょよいしょよいしょ。あ、待って、早すぎない早すぎない。待って、さあせめてその1個。あぶねえ。さーて、と600、500まで引っ張って、ちょっとぐるっとしつつ、ちょっと上に上げながら、悪くはねえんじゃねえの。
あ、どうだろう、足んねえかな。お、行くのでは。てへてへじゃないよ。27点、これでは話にならんな。208点、もうやっても無駄だ。ちょっと待って、ロケットベルトでボーナスステージに行けば、ロケットベルトでボーナスステージを達成することで、あのボールね、だちょっとスピーディーにリングを、あ、ボールじゃなくてリングか、スピーディーにこのリングをくぐって、よいしょ、で残り2つでしょ、だあれもちょっと前側に向かっていって、さーて、うまいことくぐって、でラスト1個が、あー、なんか位置取り間違えた感じすんな。だここで100点プラスボーナスで50点ぐらい取って、もう飛行機を60点ぐらいでクリアみたいなことができればいいんじゃない。さあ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 、移動しているあのちっちゃいボーナスステージに俺が着地すると。なるほど、おーらい、任して任して。実況者っていうのはね、こういうところでね、任せられてなんぼですからね。こういうところでね、なんか仕事ができない実況者はね、もはや実況者にして実況者にならずですよ。何言ってんだろ。頑張れ実況者。あ、待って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 、はあ、あー、もっと慎重にいかないからだ。あー、もうそんな怒るなよ、怒るなよ、そんな、もうやっても無駄だ、もうやり直すよ。じゃあせめてちょっと残りの飛行機の方見ていきましょうね。離陸してからこのエリアのアーチをくぐりガイドビームに従って着陸。なるほど、離陸からか。あー、なるほど、そこの左側にあるアーチをくぐれってことですね。なんで一回まず離陸をして、でまあ前に出ていって、左上のレーダーに目的地があるので、あのレーダーを見つつもうちょっと前に行って、で頃合いかなと思ったら、ちょうどガーッと回って、危ない危ない、フィート数が落ちてる。でこれで島の方向いて、あー、違う、危ない危ない危ない、あれかー。でちょっと待ってね、もうまっすぐ、飛行機もね一回も振るってないからね、ぶっちゃけね。最初ですら98点とかっていうね、微妙な、よいしょ、でこれで一回くぐれたから、あの赤いビームがあるところまで走ってって、そろそろいいかな、そろそろいいかな。でここからガーッと旋回をして、あー、また意外と旋回やっぱり大変だな。いや、これ間に合うか、方向調整。あ、でも意外と悪くないんじゃない、意外と悪くないんじゃない、おお、意外と悪くないんじゃ。でここでちょっとここら辺からちょっと進入角度あれだけど、で高度下げて、どうよ、よし、これが何点かだよね。85点、お前にしては上出来だ。 OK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 、 だこれでスカイダイビングとハンググライダーでまあ60-60ぐらいが取れればっていうところでございますね。頑張ってやっていきましょう。で一回急降下しつつ上がっといて、これぐらいの距離なら、あれ、思った以上に手前に落ちちゃう、緩やかにゴールに向かわない、緩やかにゴールに向かわない、うわー、なんぼ58、下キーを入れていれば高度をキープしやすい、入れてたわ。まあでもなんだかんだ言って58でしょ。スカイダイビングで50点以上取れれば、ちょっと落ち着いてプレイしていこう、落ち着いてプレイしていこう。全部綺麗にくぐったぞと。で待って、さっきの反省生かそう。さっき足らなかったじゃんね。一回ちょっと急降下をして、
急降下をして伸ばして、もう一回ちょっと浮かせながら、待って待って待って、ここの位置、あ、待って、思った以上に速い。あっ、着地精度だな、着地精度だな。おお、来た、やればできるじゃないか。70、20、67、67、もうロケットベルト67は出るよ。オッケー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 、2回目にしていい風が吹いてるよ。もうとりあえずさっきの反省を生かして、待って待って、ん、高く飛びすぎたよ。おお、とりあえずすぐにあの左側のリングに狙いを定めて、狙いを定めて、もうあれは真ん中に止まれれば67はもらえるから、間違えた間違えた、びっくりした、エラーをしちゃったよ。これは比較的速攻じゃない？ちょっと待ってね、比較的速攻じゃないとか言いながら、ここで落ちたら元も子もねえんだよな。よいしょ、待って待って待って、ちょっと風のことも気にしてあげて。あ、着地した気がするけど、今一瞬着地限定入んなかった。よいしょ、67来たでしょ。どうも、着地精度60、対空時間20、着地速度10、やればできるじゃないか。やったね、323分でよし、合格だと。というわけでございましてですね、フライトエリア4合格を証明し、ゴールドライセンスを授与しますと。というわけで、ついにこれでですね、ゴールドライセンスが取れたんですね。なので、実はこの、教習所といいますか、ここですね、フライトエリア4までしかないんです。1、2、3、4。これでもう4のゴールドを取ったので、あなたは、大空を駆け回っていいですよっていう風に言われるわけですよ。じゃあ、このゲーム終わりなのか？さあ、次のステージに参りましょう。悪いニュースが入った。田中、スコット、白石の3人がイラフ島へのフライト中に消息を絶った。この島にアジトを持つ麻薬シンジケートに捕らえられたのだ。軍も奴らには手を焼いている。しかし君ならヘリコプターで3人を救えるはずだ。やってくれるかね？ね、はいと嫌だがあると。ね、これちなみに嫌だ押すと、お前はそれでも空のどこか、もう一度聞く。ね、はい、お前が行け、お前が行け。わしは単車の免許しかないからヘリには乗れんのだ。お前、お前が行け。麻薬シンジケートの奴らだと怖くはないだろう。早く始めんかね、っていうね、あの4回分テキスト用意してくれてたっていうね、ありがとうございます任天堂。というわけで行きましょう。よし、タージン出撃だ。というわけで、今まで培ったこのね、飛空というか、なんというか、そのフライトスキルを使うんですけども、なんと今回極指令、すでに我々の仲間がボートでイラフ島へ上陸。3人を救出してヘリポートで待機している。直ちにヘリで出撃し、レーダーを頼りにヘリポートに直陸。4人を救出してくれ。突如現れた公衆ではない実戦、この後待ち構えるステージとは。というわけで次回動画で See you next time、 stay tuned、 バイバイ。これはさ、本当に私が言っていいやつなのかな？本当か？